試合は後半に入ります。阪神中日7回戦、阪神の2勝4敗です。6番の山崎から得点5対2、ドラゴンズ1回3回とゴメスのツーラン2発、5回には陣の3回裏、阪神は新庄のタイムリー、内野ゴロの間に新庄が帰って2点が入っています。結局メイは打者23人105球でマウンドを降りました。打たれた3本のホームラン響いています。昨日に続いて2番手のマウンドに上がってきました竹内義也、5月の14日に登録されたばかりです。佐々木さん、この竹内はもともと中日はまずまず相性いいんですよね。そうですね、ただまあ昨日もですね、川尻投手のアウトを受けて、そこそこのピッチングができていたんですが、ゴメスに停滞一発を浴びてるんですね。はい、ストライク、気持ちよくキャッチャーのミットを響かせてワンアウトを取りました。昨年は対中日2勝0敗防御率 2.50、 中込が芳しくありませんで、この竹内が上がってきました。しかし門田さん、それにしても4番バッターのホームランというのはこれも本当に明らかに野球のゲームを作っていく上でね、効果ありますね。そうですね、こう楽しく刺すのも4番、悲しく刺すのも4番ですからね、はい、エースが完投して4番が打てば申し分ないですもんね、はい、福留です。開幕ダッシュ素晴らしかった中日の中でちょっと立ち遅れていたんですが、それでもこのところピッチを上げてきています。福留孝介、阪神戦前のシリーズ岐阜に始まった名古屋ドーム2試合、このシリーズでも福留がよく打ちました。今日はショートへのゴロと三振です。ノースリー、今日はチーフアンパイアは泊さんです。ノースリーから打ちます、右中間、新庄2度目のファインプレイ、セリーグナンバーワンですね。いや、日本球界ナンバーワンですね、はい、だけどこのルーキーがノースリーからこうして打たせてもらえる野球って幸せです ね、 ねこれどうなんでしょう、待てはなかったんですかね。佐々木さんどう思います？いや、ね、ないんでしょう、ねえね、打ってもいいよ。さっきもノーアウト一塁下位打線ですよね、はい、形上はね、はい、全然送るような素振りもありませんしね、はい、セ・リーグワーストの37三振なんですが、本当に振って振って結果を出してきています福留孝介。すごいのはやっぱそれでも芯で捉えてるっていうのがすごいですよね。ワンエンドワン、やっぱりその素質に惚れ込んで別格なんですね、うん、でしょうね、はい、しかしノースリーから竹内放り込んで新庄に助けてもらいましたね。もうピッチャーの気持ち、この新庄がいるだけで佐々木さん全然違いますよね。そうですね、打たれた瞬間というのはね、もうやられたという気持ちになってるんですけども、はい、もう本当に地獄から天国へね、瞬時に気持ちがポッと入れ替わる瞬間ですよね、はい、で今シーズン追い込まれても、はい、ちゃんとバッティングさばいていけますもんね。さっきのスリーベース、ね、バッティングの調子の良さっていうのはやっぱり守備の動きでも多少はやっぱ違うでしょうからね、はい、ただホームへの視察返球が最近ちょっと芳しくないんですよね、うん、で本人はふくらはぎ痛みましたよね、はい、二刀流とかやってて、その辺で投げる時の左の壁がうまくできないんだと。打てる時の壁ができて、打てる時できるんですね。ブロワーズ、この回は新庄のファインプレー、
ハイライトでした。竹内2番手、6回の表の攻撃を退けました。6回の表終わりまして5対2、ドラゴンズ3点リードです。